こんにちは、エルクです。いつも私のチャンネル見てくれてありがとうございます。この前の画質の比較に続き、今も α7R4、α7R3、 そして α7 の無印は3台あります。で、1台は6100万画素、4200万画素、そして2400万画素のカメラで、この前は昼まで比較しましたよね。昼までどれだけ、画質が違う。今日は夜です。夜で少しだけ感度を上げて、今この夜景でどんな風に、変わります。ぜひ、実際に、暗いところへどれだけノイズが乗るとか、画質が低いカメラの高感度の方がいいはずなので、どれだけ違うかぜひ最後まで見てくれたらめっちゃ嬉しいです。ではスタート。OK、 もし私のチャンネル初めて見てる人だったらイルクです。いろんなカメラに関係する話、光の使い方、ポートレート撮影などの話アップしてるので、初めての人だったらぜひ下の赤いチャンネル登録ボタン押してくれたらめっちゃ嬉しいです。そして本題に入る前に、もう一回大事なこと、画質がいいからといっていいってわけではないです。別に画質が低い時に、実際にデータ量がそんなに大きくないし、普通に早く処理できるし、例えばすぐデータ納品しないといけないとか、そういう環境では、2400万画素とかでも全然十分です。ただ例えば大きく写真を伸ばしたいとか、そういう環境だったら、6000万画素とか、人によって1億画素がないとダメだとかっていう人も多分いるかもしれない。だから人によって、撮影によって、何をやりたいかによって画質が多分それぞれいい画質があります。皆さんはどんな画質が一番、好みか、一番使いやすいのかは上にまたアンケート入れます。ぜひ、自分の答え、そして、よかったら下のコメント欄に自分の理由も教えてくれたらめっちゃ嬉しいです。そして今から実際に撮ります。 α7R4、 α7R3、 α7III でセルフポートレートを今撮ります。で、ローファイルあります。ローファイルをダウンロードできるようにします。下の概要欄に、写真のローファイルも入れるので、実際に自分で確認してみたい人がいればぜひそれダウンロードしてくれたらめっちゃ嬉しいです。では本題に入りましょう。で、今最初に設定しているのが α7R4 です。で、6100万画素の α7R4 を今設定して、そして今ちょっと1個忘れて、データを確認するときに、いろいろズームしても、ズームして例えば自分の目とか、シャツのニャンコ、シャツのニャンコとズームしたりとか、サラサラな髪にズームしたりとか、なんかそれで自分で確認することができるけど、もう一個すごい、高画質にちょっと、いい比較になるものがあって、それが自分の赤いカメラバッグ。自分の赤いカメラバッグの、柄がすごい細かい感じなので、それを実際に今から背負って、それを見せながら喋、ります。OK、そうなると、実際に今私の赤いカメラバッグなので、ピント確認するのに、この辺の赤い柄でも、実際に、見て比較するといいかもしれません。では今から α7R4 で撮影します。今 α7R4、 そしてこの前の動画でも見せてたコマンダじゃないリモコンがあります。なんでかあの動画でこのリモコンなんかめっちゃ割れて、もしかしたらもう在庫ないかもしれない。これ超便利です。これ押すだけでちゃんとピントも合わせてくれるし、普通に瞳 F も使えるし、これもうちょっと早く買えばよかったなという小さなやつ、言われる下の概要欄に入ってるので、興味ある人がいればぜひ見てくれたらめっちゃ嬉しいです。そして実際に今撮りながら私のカメラの画面を横に入れます。実際にどんな風に映ってるか、どんな感じにピント合ってるかを横の画面に入れるので、ぜひそれも見てください。で、設定はシャッタースピード1/100 f1.4、 今回は絞ってないです。 f1.4、感度1600、そして、ホワイトバランスが今 LED ライトに合わせているので、だいたい6000ケルビンぐらいのホワイトバランスにしてます。10秒の間隔タイマーで撮影します。だいたい10枚ぐらいかな。とりあえず1回撮りましょう。1、2、3、はい、1、2、
OK、これで10枚今撮れました。そしてあと10枚念のためにいきます。1,2,3 スタート。OK、これで20枚撮れまして、今 α7R4 で20枚普通に撮影できました。で、今から α7R3 に変えます。全く同じ設定、全部同じ感じにして、どんな風に変わるか、ぜひ一緒に見ましょう。OK、今2つ目のカメラに変えました。今は α7R3 です。そして、さっき言うの忘れたけど、レンズが 85mm です。今回の動画のレンズはソニーの 85mm の F1.4 で撮影してます。今回はちょっとフル開放にしてるけど、もう一回シャッタースピード100分の1 ISO1600 感度が6000スタンダードな設定で撮影してます。では今 α7R3 でも、感覚タイマーで10枚撮ります。ではスタート。これで一旦10枚終わりました。そして今からあと10枚を撮ります。でそして自分の目線と自分の目とカメラバッグのこのギャラが大体同じスポットに入ってるのかも気をつけながら、あと10枚撮ります。ではスタート。OK、これでも大体20枚をもう撮影できてます。そして残り最後のカメラ α7-3 2400万画素のカメラに一旦変えて、そして、その後一緒に写真を確認しましょう。では今 4200万画素の α7-R3 は終了で今カメラを変えます。ちなみに今どんな風にこれで先ほど言った通りに写真を撮ってるって言ったでしょ、これ押せば10秒の間隔タイマーで撮れるけど、これを見ると普通に私が綺麗に写ってます。ちょっと一回写真撮ってこんな感じで、わ俺や iPad にカメラの画面を全部映してます。どうやってカメラの画面今ワイヤレスでこんな感じで映してるかはまた別の動画作ってます。もしまだその動画見てない方がいれば、上のカードと下の概要欄に入ってます。そのワイヤレスで今全部見えてます。普通にシャッターを押す私のカメラの画面が全部ここに綺麗に映ってます。ではカメラを変えます。OK、今最後のカメラに変えました。α7、今、文字印、α7-3 の2400万画素に変えて、そして今これでこの動画を終わりたいと思います。それで今からちょっと何枚かさセルフタイマーで撮ります。ではスタート。1、2、カバン忘れたし。OK、今10枚とりあえず終わったけど、カバンついてなかったから、あと10枚今から撮ります。ではスタート。5 6 7 8。 OK、 そして最後にあと10枚。スタート。
OK、それで、もう20枚撮りました。α7-3 も。そして今から、中に入ってるなんか違うシャツ着てるゆるくさんに一回変えてもらって、そしてデータ見てもらいます。あのデータを見てどんな風に変わるかとかちょっと見てから、この動画を、またこっちに戻っていきたいと思います。ではあの中に入っているゆるくさんどうぞ。 OK、 にゃんこシャツ着てるゆるくさん、真夜中に動画ありがとうございます。で、ちょっとここで預かります。もう一回今データちょっと見てみて、また差はあるのはあるけど、よっぽど細かいところまでいかなければもしかしたらもう気づかない可能性もかなり高いかなと思います。確かに6100万画素はすごい画質がいいし、結構細かいところまでいくとすごい、変わるし、この辺は6100、4200、そして、2400万画素で撮影してる写真です、こんな感じになってます。ちょっとボケだけズームしてみると、ノイズだけも どれだけ違うかっていうと、これはちょっとボケだけの、写真です。ちょっと結構拡大して撮影見せてます。6100、4000、2400、さらにちょっとだけロー現像して少しだけいじってみるとまた結構面白いです。2400万は一番高感度に強いはずです。6400万と比べてというか、前なんか誰かなんかブログ記事で書いてたけど、6400万とか全然、6100万とか夜景とか夜ところ星空って全然使えるカメラではないみたいなこと、全然そんなことないと思うけどな、普通に使えます。これは結構ズームして、またカバン、赤いカバンのところに、ちなみに赤いカバンの URL も下の概要欄にあります。もう、まだちょっと残ってると思います。欲しい方がいれば、限定モデルなんで、もう終わったら、終わりです。ちょっと1段ぐらい露出を明るくしてます。さらにこれは6100、4200、そして2400万画素でこんな感じに変わります。そして、また皆さんの意見もぜひ教えてください。この高画質の差をどう思ってるか、実際に6100万画素まで必要なのか必要なしなのか、全然2400万だけでいいのか、個人的に、いいと思うことも結構あります。でも、場合によって本当に6100とかがあると、それでも助かるときはあります。ちょっと たくさんトリミングしたいとか、大きく印刷したいとか、そういうときには結構、便利だなと思います。OK、もう一回、にゃんこシャツ着てるゆるこさんに変えます。にゃんこシャツのゆるこさん、どうぞ。OK、もう一回預かります。最後まで見てくれてありがとうございます。そして皆さんの意見も知りたいです。どんな画質がいいとか、このデータを見て夜とかちょっと好感度が、上がってる時とか、どれだけノイズが変わってるとか、どんな意見なのか、ぜひ下のコメント欄に教えてくれたらめっちゃ嬉しいです。あとこの中の持ってるカメラなんかあればまたぜひ教えてくれたらめっちゃ嬉しいです。そしてこの動画、もしいいなと思ってくれたら、ぜひ下のイエイボタンも押してくれたら嬉しいです。今撮影してたローファイルも下の概要欄に入ってるので、多分1ヶ月ぐらいの期間でダウンロードできるようにするので、ぜひダウンロードしてくれたら、そして自分で触ってみてくれても全然 OK です。初めて私のチャンネル見てる人だったら、ぜひ下の赤いチャンネル登録ボタン押してくれたら嬉しいです。あとサブチャンネルもあります。サブチャンネルにはいろんな短い動画とかもアップしているので、ぜひそれもフォローしてください。ではまた次の動画で会いましょう。バイバイ、いるこでした。